今年一番お世話になった場所に捧げます。今もまだそういった話題をねされるのがすごく嫌な世代の方とかいらっしゃるんですけど、私は、まあ、今年初めて沖縄に行ったんですけど、ゲットっていう花の
今歌を歌ったんですけど、あの香りを嗅いでね、エッセンシャルオイル、日本でエッセンシャルオイルを作ってるっていうのがあって、で嗅いでみたらなんかすごく懐かしいのと、なんか責任というか、なんかそのね、まあ、デイジーって横文字の名前でやってるとね、よく外国人とのなんかハイブリッドなの、今ハーフって言わないんだよね、ハイブリッドなのって聞かれることもたまにあります、芸人やってて。で、まあ、そういうのじゃなくて、なんか沖縄の地でそこで作られたゲットのエッセンシャルオイルを変えた時に、もうすごくなんか日本人とかそういうのを超えて、なんか世界で今起きてることになんかすごくつながって、なんか今ゲットの代わりで、こうフェイシャルケアとかやってるんですけど、なんか日本人として地球人と、なんか忘れちゃいけないものを思い出させてくれるというか、私は戦争経験しないんですけど、なんかその遠い祖先の記憶というか、につなげてくれるような感覚がすごいきて、で最初ゲットの香り嗅いだ時は、あ、なんかすごくいい香りだなみたいな、なんか生姜の仲間のお花なんですけど、本当にね、生姜のエッセンシャルオイルに近いようなローズマリーのような清々しい香りで、ほんと洗練された香りなんですけど、勝負の香りに似てるかな、なんかそういう感じなんですけど、なんかその時は戦争とか、なんかそういうね、あの6月23日の慰霊のお花なんだよっていうのを知らずに変えた時に、なんかすぐ直感的に、その今世界で起きてる暴力的なこととかにつながって、なんだろうと思ったんですけど、あとで日本じゃない、東京にね戻ってきてゲットの花を調べたら、まあ、こういう歌があって、戦争の慰霊の歌だっていうのがあって、私ねそれ知らなかったんだけど、観光に行って一人の時間があって、護国神社っていう神社に行ったんですよ。でそこは戦争の慰霊の神社なんだけど、なんかふと足を運んで、その時に思ったのが、あ、私ここに絶対住むんだろうな、私ここに生涯最後骨を、まあ、埋めるのか、ね、粉にして埋めてもらうかわからないんだけど、その時のね状況によってね、私たちの世代はどういう風に埋葬されるかわからないですけど、法律上、ただ私この地に最後体埋めてほしいなって本当に思ったんですよ。それが、沖縄県の、那覇市にある坪川っていう場所なんですけど、川が流れてて、でなんか、あ、私ここだったんだと思うっていう、なんかメッセージがすごい来てビビってきて、あ、私ふるさとここかもしれないみたいな、なんか話をして、でお母さんとか妹にね、まあ、その話をしたら、なんか、あ、でも、まあ、私本名トモって言うんですけど、とも沖縄いいんじゃないみたいな、沖縄に住むのいいよってお母さんも言ってて、妹もなんか、あ、沖縄いいかもね、ありだと思うみたいに言ってて、なんか、ね、妹も母も、なんか私が沖縄に最後、永住することすごく、なんか、前向きに聞いてくれて、なんか、そう、家族もなんかね、あ、とも確かに沖縄かもね、みたいになんか、そう、あって、ゲット、はい、私みたいなね、なんかにわかみたいな人にいろいろ言われるの嫌かもしれないんですが、ただなんか本当に沖縄って今年の流行、私の中でね、今年の流行でファッションで語ってるんじゃないんだよっていうのが、まあね、長い人生かけて島の方に伝わったら嬉しいなって思ってます。はい、なんかそんな感じです。